お、はい。高音質。はいはい、騙し騙しでなんとか充電開始。何かをかませた。いや、だから別々用の充電コード。刺さったんですね。まあ、スマホ用のやったら、まあ、スマホ用の刺さるから企画一緒。うん、はやってたんやけど、それがダメで諦めてたんやけど、また別のやつを。あんまり抜き差しせん方がいい。バカになるけ、うん。なんでこんなね、バカに、スマホのあの刺すやつも怖くて刺せんもんね。iPhone のやつとか、ライトニング。置いて充電するやつがいい。置いて充電している。やっぱそっちよ。怖い。プレステとかは全部差しっぱにしてる、スマホの方も。スマホは全部置いて充電にして。差しっぱしてたんやけどね。で、何やったっけ、昔買ったあの、置いて充電するコントローラーのやつも見つけきれんかった。見つけきれん。どっかにある。どっかにあるんだけど。お前んちで見つからんってどういうこと。大掃除の時期でしょうね。見つかりますよ。トラが怖いとね。あら、10年に。トラが怖い。10年に一度しかやんないからわかんない。ここにあるって思ったところなかった時のもう何絶望感。もう大関さんが持って帰ったから。ニコニコしながら充電し。いや、よーしよしよしとか言いながら充電しようか。猫は充電。うん。じゃあしょうがない。お前これもダメやったような気がするけど充電するもんだなと思いつつ、でも新ステージだから頑張ろう。初見シーソーが丸くなってんだ。円盤のシーソーを進むってやつが落ちすぎ落ちると思う。危ねえな、すげえな。言ってることがよくわかんねえもんな。横じゃないんだよ。だから全方位落ちるってことでしょ。体重重心が、まあやりゃわかるけど。あるよ。もうやばいっしょ。意外と落ちる。ああ。いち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 。あっさり落ちそう。おお、もうめっちゃ傾いて落ちる。意外と踏ん張りは効くなでも、うん。意外と落ちない。問題があったのかな。ちょ、おい。戦闘組楽そうやな。多分傾かれた あと後続が損なだけやね、これ。またこれ系か。進めないパターン。で、結局またシーソーか。見えねえ。ああ。えい。ダメだこれ。これ戻ってこんじゃん。はよ。前のやつはよ。誰か、あれどうすんねん。ダメじゃん。とかといて思うじゃん。いやもう別。横に行くしかない。どこ？諦めて横行ったもん。どこないよ。だってこれ一つだ。あ、ない。嘘。あれ、じゃあ積むしかない。5位に行った。やった。あ、うそーん。あー、嘘団子に吹っ飛ばされた。ゴール直前で。マジか、ショックでけえ。団子って青みたらしの。あ、青ダメよ。マジか、俺は青みたらしと相性悪いよ。ちょうど、あ、本当だ。ちょうど着地点棒が、やべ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 、やっちまった。やっちまった。ゲーショック、ゴール直前やっただけです。あ、無理。これは厳しいぞ、棒。ただしがジャンプと同時に俺にぶつかってくる。空気読める子。読みすぎじゃ、この団子。誰だ、お前か。
ほほほほ。ダチョウ。あ団子、団子はねー、そっか、座長座長脱落無念、うん、悔しくばい。トップ、トップ級だった、言動だったのに。誰か生き残った。あー、ラグ、ラグ、ラグ、うん、ゴール寸前にすでにハッツンが構えとった緑色の服いいね。あの、が透明、背景と同化しとった。落ちてく。ヒロヤン、今月のフリップ、レゴがあるよ、レゴ。まだよ。俺らがバットマンで損してたあのレゴが。お待たせしましたよ。レゴだから面白いかどうかわかんねえよ。え、レゴ面白かった、やったよ、すげえ。うん、あれ面白かった。バットマンもなんかふざけて安かって買ってやったのすごい意外とね、あの子供にも分かりやすく教えてくれるからストーリーがすげえついつい脳みそに入る。うん、これはなんだとね、なんかね、止まって落ちないように止まり続けた数字が増えていって、うん、おー、ちょっと、その地面にいる分だけ時間が増えていくから落ちないようにこう粘る。うん、いろんなところに台があるじゃん。ここに飛び移って、とりあえず台、そこで粘るって感じ。おわ、台。いけ。そのままジャンプジャンプ、まず前に。ああ、もうちょいしかないんだろ。どこに行くの？え、前、手前のその柱のところに飛ぶと。飛べばいい。その話飛べばいい。そうそう。で、そこで粘る。ああ10%。まあ、落ちた上に落ちて仕切り直し。落ちた方が早いのか、こうなる。とりあえず、いい場所探して、そこで粘る感じ。ちょ、いい。へへへ。ボールの違う系か。いいとこ探す。横発、横の太鼓に飛んでもいいんだよ、その。横に、あの、これは勉強やな。横に、あの、バウンドする太鼓があるから、そう、どんどん飛び寄っていい。ああ、落ちた。あ、まだチャンス、チャンス。うわぁ。まあ、むずい。これは場所見つけるまで。終わった、むずい、これむずい。全滅？全滅。うん。24% ぐらいしかダメやった。今日はあの、バウンド太鼓で、グザグジャンプとか得意だから、そっちでどっかと。別の場所探してもいいんじゃない？と思ったけど、全然ダメやった。なかった。ちょっと、多分探す、最初の場所探しが大変だよ。うん。最初の太鼓で行け、失敗してからずーっと太鼓をうまくいかんで。感染中。けど。おい。今回は難易度高いの多いな。やり込んだ人向けのステージ。難しくなってきたか。ある程度もう基礎ができてる人たち。本当かい？全員ボットじゃないのかい？僕ら以外。そうかもしんねえ。ボットに向かってんの？サンバのカーニバルの服手に入んなかった。最初の報酬。1クリアできんかと俺が手に入ったから、そっち2人とも手に入ってると思う。いや、はい、入ってない。ミッションクリアしたと思う。はつまらん。頑張れ。ボット立つか大丈夫。うん、マシマシ。よわ。ちょっと待ってくださいね。すぐボット立ちますからね。これはゴール行くだけで、でもあの新
あのあれだね、ブランコ、空中ブランコとか、新しい要素がいっぱいあるな、パイプ。初見殺し。でも進むしかねえな、バッキャイ。もう、真ん中のパイプがもうすでに不穏だから。あ、わからんな、パイプどこに繋がっとるか。お、わからんぞ。楽しそうやな。まあ楽しそうではある。どっちかな、これ入り口。ギミック。こっちだ。真ん中やで。いや、真ん中やで。おおほほ。うひょほほ。真ん中入れない。おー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 おお、また入った。面白い。オッケー、わからん。そしてシーソーが始まって、今度ボール地獄が始まる。これダメや、こんなダメなやつ。いたたたた。いたたたた。いなに？また穴入るんだ。よよよよよ。おお、すげえすげえすげえ。おお。みんなぶら下がってる、面白いね。おお。ブランコ面白い。おお。おーい。お、本当だ。おい。お、面白い。おお、面白い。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 これどうすんだ。これ入れってことか。ああ、しまった。出て出て。あ、クリアした。面白いな、このステージ。ちょっと夢いっぱいや。うん、ブランコみんなで綺麗に乗るの面白い。楽しい。これこれ。ブランコ確かにいいな。ステージの性感がすごい。隣のなんか変な頭のでかいフォールガイズがいる。なんだあれ。それだけ頭でっかいやついるでしょ、ピンクの。あー、でかいな、確かに。なんか変な、妙に、妙に。ね、下から、右下の。またらこ一回り一回りでかかったな、絶対女王やマザーマザーです。今見ちゃいけない文字、なんかバグっぽい文字が出てたんだけど、白黒でなんかこう赤文字でなんかテンポラリーみたいな、なんか見ちゃいけない画面のやつが一瞬チラって出てる。これか、難しいやつ。なんか遠くに行けばいや楽なやつがあるんじゃねえかな。多分近くのやつが難しいんだと思う。太鼓でポンポン跳ねよきゃいいの。うん、どっかね、楽なとこ自分でやりやすいとこ探さないといけないんで。うん、まあ、人がいないとこ、あー、なんかあそこの下のルーレットのとこ楽そうやな。でも、なんか扇風機ないとこ安定しそうや。うん、扇風機が危そう。扇風機があるな。あ、いや、ブランコやろ、あれ。ブランコ大好き。あー、いい。ウィフウィフ、ああああ、これ捕まっただけじゃダメか。あれあれ、そうなんです。ウィまだぶら下がってる。ぶら下がってるのダメなんだ。何にチパ入ったんだろう。お、これいいじゃん。これいいじゃん。うほほーい、ここでバヨンバヨンしときいいじゃん。あ、風吹くんかい。なるほどね、甘かないね。着地と同時にルーレットに吹っ飛ばされる、どういうこと。うい、あダメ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 。おお、ダメ。あ、クソ。65パーまで。おお、何パーいった。58、65、34。なんか一回電電太鼓が、電電太鼓がいいな、やっぱ真ん中めちゃくちゃ難しいよね。高いとこにおりゃいいんやね、どうやら。あ、そう。下に押した時のバヨーンって鳴るやつで、一定の高さいった瞬間2パーだけ上がったから。
一定の高さにとどまり続けろってことか。うん、どうやらそれでいけるかなと思ってたけど、パフェね、34パーやから一回ジャンプするで、なんか、あ、それ 人によって違うやつや。で、経験点が500入るやつやね。それ達成してれば、うん、レベル1には突破できるはず。うん、感染中？確かに。俺つかむだから全然達成してない。あとなんかフリップでダークフォールみたいな RPG っぽいやつがあるんだけど、それがハクスラらしいんだよ。あのディアブロ3みたい。まあ、ちょっとやってみて。ハクスラって何なんだ。ハック&スラッシュ、まあ、殺して武器回収をひたすらやるっていう、はいはい、まあ PSO もそうだよね、はいはい、PSO もハクスラだよね。ひたすらダンジョン潜ってアイテム取って帰るって、うんうん、アクション要素がちょっとでもありゃそう呼ばれるってこと。ちょいアクションよりで敵をバンバカ倒して戻ってまた潜ってバンバカ、はいはい、でレアアイテムを探し続けるっていうのがクスラ。はいはいはい。ローグ系はスマホゲーとかでもそういうならそう呼ばれるジャンルか。クスラスマホアクションなくない？アクションある結構あんじゃないの。アクション操作できるのか、まあ、あれじゃないの。なんかボタンポチポチしてずっとタッチしてるだけなんやろうけど、うん、自分でダンジョン歩き回らないじゃん、まあまああ宝箱探して取るだから。まあまあで、それが。まあ面白かったらやろうって。いや落としといて。今月のフリップ。あ、一応タイトルも一回よろしくちゃ。あれ、ダークフォールみたいな感じ。デモンズソウルみたいな、なんかそんな感じのも、なんかね、絶対これみんな手に取らないでいい。似たりよったり。あの埋もれて、あの誰もパッケージ手に取らないだろうな、みたいな感じの。4択ぐらいですよね。あ、いきなりこれか。それ系かって言われるやつだね。レゴじゃないやつ。レゴとキムタクじゃないやつ。なんでキムタク出るかがね。ジャッジアイズもフリップなんで、だから今回結構いいのばっかり。レゴとジャッジアイズはそのハクスラだから。あとなんか今 Xbox でなんかこう、あの何、月額料金一定払ったらゲーム遊び放題みたいなのがすごい流行ってるらしくて、実めちゃめちゃ数百円で最新のゲームが全部あのあらかた遊べるみたいな。それでプレステ側が焦ってて、なんかそういう遊び放題のやつを PSP なすとかやらせんじゃないかって。新作を捨てたのか。PSP 復活したら P2G またまた誰かやるかもしれない。俺的にはあのストゼロダブルアッパーが見たかったから手出してほしいんだけど。プレステ意外といいゲームあるけど、操作があれだから格ゲー。あー惜しい。扇風機来てる。うわー飛ばされすぎやろ。お復活できず。もう一回復活できず。おのれー。でんでん大鼓ゴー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 。全然ダメよ。あともうあと7人しかないのに。おいけるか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 。いけいけいけ。やったー。あー85。くそ。
俺80。難しい。やっぱ。やった、俺クリア。おー、すげえ。おー。無理じゃない？届けよう。あの、開幕左に飛んだのよ。うん。で、全然粘れんねんけど、意外に数字が上がってた。左ってさ、太鼓もないところ。自分で自力で飛ぶの。なんもないんやけど、中段ぐらいにあのベルトコンベヤーがあって、じゃ飛び乗れるってこと。団子で押し、うん、さらに団子で押されてすぐ落ちたんやけど、意外と溜まってた。動くスポットライトにとどまってポイントは、さっきのなんかスポットライトに当たり続ければいいみたい。さっきのあの地面に居続けてポイント増えるのの、まあ、スポットライトバージョンみたい。あの。どっか光るんじゃない？どこが光るかちょっとわからない、ね。その理論やと。いや、あ、真ん中光ったな。でも扇風機が上がったらな。真ん中光る、真ん中。みんな、あ、動いた。光が動いた。ああ、動ける、動ける。動ける。お前ら。爆地先読みだ。爆、ああ、戻った。お前ら。お前ら。押すな。お前ら。あ、意外といい、中心取られてる。うまい、中心取られてる。いいよ。お前ら。逆。ああ、乗ってしまう。髪切った。急いで。あ、戻ってきた。光戻ってきた。これ、ヒロヤン、クリアでいけんじゃねえのか。おお、96。ちょ。はよ。こっからの逆転。あ、壁が。光遠のいた、遠のいた。追いかけない。そう、少しでも96ことなんじゃ。農家96から一歳農家。あ、光来た。あ、追いかける。飛び込み。90出てダメ、96から増えねえ。来た。97。おお、ギリギリ焦ったな。96から一向に増えない。このもどかしさフォールガイズやな。なんかスイッチ踏んだら軌道が変わんのかな、足元。スイッチ踏んだらなんか。いや、あの壁、単に壁が回るのが変わるんだ。ほんと光ランダムなんだ。少なくとも踏んで変えた感じは全くなかったから、ランダムじゃないかな。パイプドリーム。多分二択の嵐なんじゃん。だからドア破りのパイプバージョンだね。あ、要するに当たりを引けば一気にいけるみたいなんじゃないの。振り出し戻るとかあんのかな。これで覚えられないよね、青がどっちとか。これどうやってんの。レディープレイヤー1と一緒で、これ後ろがクリアだな。わかるぞ。逆走した方がクリアじゃない。うん、何もない。あ、こっちだ。そうだ。この余裕が後々。いや、敗北でしょうな。パイプ。パソコン。簡単。ジグザグコン。お、いいじゃん、いいじゃん。よしよし、穴。あ、そっち。おー、よし。あ、キャンプだ。たあ、王冠ジャンプだ。いい、はい、よいしょ。いい、緑。いい、お、あ、どこだ。ポーン。ナイス着地。ここいいじゃんね。このまま乗ればいいんでしょ。いけるじゃん。いや、キロ。そう。誰もいない。よし、ポーン。よいしょ。真ん中に行くないな。さあ、でもここはライバル不在だからいいじゃん。あ、いいよいいよ。そう。お、いけるじゃん、もうゴールやし。さあ。行ったか。最後ブランコや。でも13人しかいないぞ、これ。最後ブランコ、ここさえ外さなければ。あ、ちょっと悪い。ちょっと欲張ったやるよ、またん。うん。いや、もう13人やったから。あ、ジューン。まあまあ簡単系やからワンミスが響くね。余裕ぶっこいてた、あの時間ロス時間が全て。うん、
そうやな。せやな。多分あの時間があれば間に合ってたぞ。心の余裕を奪った自分で。そう、新生児何があるんだ。3ナインの液晶にも見えるな。あそこ買い替えようかなと思ってこう見積り出してたんだけど、あーてか、あそっか、まあ、電源とか届かないんやっけ、電源とかいいのにしよっかなとか言って、欲しい金額普通のにすりゃいいのに、どうせ買うならいい電源にしようとか言ったら大変なこと、切りねえわな。いくらぐらいになるの見積もりで。10万。いやお。36回払いにしよっかなとか考えたけど。話。すごいな。そうね。まあもう時期が本当悪いからさ、高いの。ああ、部品がないんか。じゃない、部品がないのと、グラボが高騰しとるから。時代だな、もう。あ、足元見られるんや。ハッツンのさ、今の PC ってスチーム動くの？アイプロ。あ、どうやろう。帰ったときできんのか。前し、感染してなかったっけ？違うかな。前のパソコンじゃん。あ、そう。じゃあ大丈夫じゃん。みんなの方が。良さそうだし。FF14 大人気やの。バージョンアップと同時に。すごいな。1万人待ちってすごいよね、ログイン順番。1万人ってなんだよと。狂ってやがる。各著名人がみんなしようもん。こんなはずじゃ。こんな。来るもん。で、なんか、レガシー組なのに、ベータ版やってたのに。そう面白くなかったからやめたのに。何流行ると。本当ベータ版面白くなったからなかったからね。こんな、なんか、ひたすらなんか無意味にクラゲを殴り続けるゲームね。多分おかしくなるかと思う。そういうのを声を聞いた上で進化していく。吉田が作り直したから。最初からやれやってやったやな。最初から作り直したよ。それが当たったんよ。人生重要が。全部作り直したの。そして FF シリーズのキャラ総出演みたいな感じにして、坂口もっとあの上にの坂口さん、今あこの人に遊んでてさ、お前すごいな、だってこんなにゲームを立て直してこんな世界的に人気なゲームしちゃったんだから、お前にゃあー残念、なんでここんなラグイン、なんかおかしいよね処理、うん、ここだけおかしいよ、はい、文字バックまた出た、灰色の画面、差し替えミス、俺はちょっとそれは分かんないんだけどな、ファイブだけ逆にね、お、出た、ヒロヤの言うとおり、左行こう、出た、ちょっと一回だけ左飛んでみて、全然粘れんのやけど意外といけるっていう、最後 10% 稼ぎとかならおすすめみたいな、ベルトコンベヤと、いや、ベルトコンベヤとあの団子で横に、もうこんなの絶対無理やんってやつやけど、意外とよかった。多分あんまりいい作戦じゃないんやろうけど、一回だけ、やり落ちた。
ああ、ここで粘ってって、おわーってダメか。ダメだ。ああ、団子に当たる。6パー、6パー、6パーしか稼げないし。お、いいですね。お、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 おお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 あざあ、タイミングある。うん。あ、ちょっと失敗した。口と同時に棒が、これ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 、こう来れば。わかってた。ああ。しょうがなかったな。確かに、ね、あの団子うまくつぼれば稼げるかもしれんけど、こう、あの団子動いてるの待ってるのがちょっとロスがな。うん、ええーうん。絶対言い訳じゃない。いいとこあると思うんだよな。あ、ダメやった。どんどん飛び乗っていって奥がなんかありそうだね。全然。52。こっちってスキヤってある？あるよ。結構ある。お、今最近追加されたホロホロチキンのカレーっていう。前から食ってみて。うん、鶏肉がねめちゃくちゃ柔らかい鶏肉がついてる。悩むな。なんで鶏肉ダメなの？一人でも、いやいや一人ではまだ。テイクアウトも悩んでるから、外食も元よりテイクアウトはそのは、うん、テイクアウトはやってみようかな。ホロホロチキン、あと好きや、あのほらブラック企業そのものやから注文するのがこうかわいそうすぎてできないっていう。あのでも今さ結構オートメーション化されててさ、うん、もう注文タッチパッドで注文パッタッチパッドでお金もレジも自動なんだよ、うん、お金1000円ピーって入れたかっていう会計すんで、ありがとうございましたとかも声が出る、はいはいはい、店員何もしないよ。よほどだろう。おすげえ、もう店員いらんやんレベルになってるから。セブンも支払い楽になってるしね。だいぶですね。うん、でもレジの計算ミス少ないやん。ホロホロチキン、そんだけレジが合わんかったやろ。ホロホロチキンカレー、カレー、これはチーズトッピング。カレー自体全然辛くないから、なんかあとホロホロチキンになんかからし、うん、なんかあの唐辛子とかつけてるやつも辛いバージョンもあるから、ヒロヤンはそっち、そう、そっちがいいかもしれない。なんかあのよだれ鶏みたいなやつあるじゃん、しびし、ちょっと辛いやつ、山椒とか。あ、はいはいはい、はい、ああいう系統の粉がかかってるやつもある、あって、多分辛いの好きなヒロヤンはそっちがいいかも。あのね、鶏肉が1本、最近の辛いブーム、あの鶏の足、あのクリスマスとかに出る鶏の足あるじゃん、うん、あれがね、どの柔らかいの、あの形なのに。ジュロンってこう、骨以外吸い取れるみたいな。びっくりするよ。俺、
でかでかい鶏肉が1本入ってるから、それも目当てに買っただけなんで、もう想像以上に鶏肉が美味しすぎて。チキンください。へえ。いや、びっくりした。結構高いのじゃ。いや、そんなしないよ。お高いんでしょ。いや、1000円は切ってる。でも高いんでしょ。700円とかじゃない。月で1000円切るって。1000円切ってるって高いぞ。あ、でもチキンが時代か、それとココイチだって1000円するだろ。でもでかいなら納得。基本も食いも1000円するよ。マックなんか1500円ぐらいするし。ココイチは1000円だよね。ウェンディーズで食ったら1800円ぐらいのハンバーガーね。値がかかってしょうがない。コンビニが一番安い。まったくだよ。皮肉だよな。コンビニあんまねえ、食いすぎてよくねえなと思って、他の飯食おうかなと思って。いや、高え今。ダメだよな。大分ちょっとずつ松屋が増えるね。ああ松屋、ああ松屋の流れ来てるよ。全然動かんじゃん。チェック、誰か。おお、すげえ、誰か乗った。すげえ、チャンス。チェック箇所ゼロ、ノーチェックでクリアや。農地、うん、あの途中のほら、ここまで来たらとりあえず復帰ポイントここってあるやん、うん、あれが1回の一切なくてクリアの1回はあったかな。え、ちょっとよくないよこれ。あら、だ、座長、はい、なんかメカドラゴンがいる、かわいい。あとか垂直ジャンプ、これプレイヤーだよな。この垂直ジャンプしてるハト怪しい。なんで垂直ジャンプしてるの。お、なんか韓国語のやつとかいる。ボットじゃないよな、さすがに。うん、アントラもいいな、あの。あ、本当だ、俺の横じゃん。かわいいよ。いいな、欲しい。かわいい。やる気ないやろ、あいつ。おいくら？あれじゃないね、メントとかじゃないの。手に入んなさそう。あら、おいくらかしら、もらおうかしら。出た、俺たちの理想郷を探して。なんか一番上にあるその団子の右上の台が一番高いところなんです。すげえポイント高そうだよ。まずどうやって行くよ。上だもん。うん。え、どうやって下のバインでもとてもいけないしね、なんか。どっか飛び乗っていくんだろうね。安定はでも右から、あ、でも、あれ次第だもんね。台風次第ですもんね。あ、下、画面始まって下のあのブランコ捕まるんじゃない？捕まえんかったな。え、ひどいな。吹っ飛ばされてる時でも高ければポイントは加算されてるね。あ、本当だ。お、あ、あ、このブランコ確定じゃん、勝ち確じゃん。お、あれあれ、ダメだった。あ、ここ勝ちじゃん。なに、こんなんあんの。60超えた。あー、落ちた。 ずっとじゃないんだ。ここで勝ちってわけじゃないんだ。あとはお気に入りの、お気に入りの左とか勝ちじゃねえの俺。ああ、無念。あ、890、よし、96、よっしゃ。あら、
どこ意外とあるね、たくさん。ここアンチいいとこみたいなの。風風で、ずっとそこで勝ちもなさそうね。Aステージの決勝戦どんな感じか見てみたいな。ドリームや何個勝ちゃいいんだ。タイトル自体はファミコンの初期のゲームみたいな、ね、サイコドリームみたいな。任天堂が出しそうな。ワイプゲームね。こういや、ほ、ほ、あの、中から、カメとかね、火の玉とか飛んでくるやつ。ワイプかな。マリオブラザーズじゃねえ。ゴルビーのパイプライン大作戦や。うん。量、量じゃないゲー。ポッポッポッポ。うわ、ここむずいじゃん。あ、ちょ、ちょ、ちょ、カメやって。やばい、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 あはは不調。ポポポポポーン。おい。ああ。ああ。おとち。あ、わからんぞ。前に座長よいしょ。おーい。あ、ちょ、よっしゃ。ちょいあー、終わった。ダメっぽいな。いや、まだ終わっちゃいない。まだ、あれ最終日、最終日、最終日。焦っ、なんで待っとけいいのに。なんで。なんであそこで行く前に行く、ま、飛んでしまった。待ちやろ今の。確実に多分、で多分3人並んでど誰かが入るかや。うん、飛んじゃうんだな。出た。ライスポットライト一つだけだよな。あった、笑う。ああ、兄ちゃんクリアしてたんや。抜けてしまった。で変わるな、軌道がいやらしいな。イエース2もどかしい。やい、おお、なんとなくヒロヤンのプレイ見てたから、どうこうこう急にカーブするだろうなみたいなのが加速できたから、先にあのね高いところとかを維持した方が。そう、追いかけて、追いかけていきつつ、多分そのまま押さずに逆ターン切った方がいいよ。で、クッて曲がる。うん。ファイナルいけるんじゃないの？お。やってないのな。でも結局あの高いところで維持するやつが、いやできてないしね。ジャンプショーダウンって普通のファイナルやんけ。普通のステージやん。ね、ぴょんぴょん飛ぶやつ。ぴょんぴょん飛ぶ、もう二つの、はい。
やる気金だわ。あ、じゃあよかった。でも言って、なんか新要素入れりゃいいの。あんま棒二つやんけ。邪魔するのに新要素あるんやね、せめて。扇風機もねえしな。やばいやばいやばい、あーあー、いかがろうと出てき。マジか、これ荒れるぞ。みんなこのブロックやし。ふふ、嘘。みんな落ちた。もう立っときゃよかったかな。優勝した？いや、あと一人俺より高いとこにいた。最後に落ちた人がいた。ああ。まさかね、全部足元のが壊れると思わなかった。別のとこ行ってたら勝ちやった。コッション手に入んない。開いとけばよかった。うん。あの最初のやつゲットできてんの？うん、それしたらこれ。俺は10人つかめる、ね。うん。コッション。それしたら一発目だ。レッサーパンダも売ってんじゃん。レッサーパンダ売ってねえんだよな。ヒールとフラメンコ。でもレッサーパンダの上だけしか売ってない。買っちゃったけど。お、レジ、あ、でかいの売ってる。でかいの。ん？頭でかいの？でか、マザ、マザ。うん。いいじゃん。あ、当たりやん。ダチョウも買っちゃおう。テンション上がってバカ買いやじゃん。ちょっと待って、着替えるからね。12月6日から12日でアーロイがこれでしょ。下半身ないけど。あ、すげえ、ぬいぐるみか。おお。ジャイアント。うん。生。お前ら怖いな。顔でかいから。ぬいぐるみかな。確かになんかちょっとあの、うん、にあれやね、うん、着ぐるみのハリボテ感がすごい。人形のモフモフ感がある。エレキトリカルパレードのモフモフ感が。遊園地にいる。しな。最近昼夜逆転逆転しすぎて、もう何周したか分からない。もう9時とかに起きるようになったからさ。夜眠くてしょうがない。ああ、朝の9時ね。そう、晩飯食ったら超眠い。
フォールアウトとかもう親父かいつも2時に2時にログインしたのに朝ログインし始めてるもん。うん。夜眠りして。本当もうプラサバ状態やろそんなの。でもなんか新規プレイヤーがすごい多くてさ、2桁台だらけで誰もパーティー組んでなかったりするサーバーとかってさ、うん、すげえ異世界に来た感じ。でしかもウラニウムフィーバーで殺し合ってたりとかさ、すげえ怖い。そのレベルで、レベル低い人たちがなんか取り合いで瞬殺し合っててさ。ああ、はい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 。PVP じゃなくてね、殺伐としてんの。殺伐としてんの。伝説殺しな。あ、間違えたー。あ、アンチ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 。ちょっとまずい。ああ、まっすぐ降りるが意外と安定やね。そうなの？うん。もう何？まっすぐ降りてるだけでも90分クリア。え、まっすぐ降りるだけで？うん。あ、ここか。簡単に、はい、そのうち傾く、そのうち、で、そのうち傾くから、その横のブランコに捕まるのと。お、これ真下が一番いいじゃん、じゃん。行ってよー、うん。お一人様でやってる。いや、俺も、ジャンプしたら。着ぐるみ効果。こう。でしょ？すげえ頭を目立つ。知らん。下半身売ってねえんだよ。そのうちあるんじゃない？バラ売りなんじゃないかな。下半身、上半身だけかもしれない。5個もしたけどね。あ、確かに俺もなんか文字のやつ出たりして。天ぷなんとかっていう、うん、壊れてるよ、ね。うん、そう解放されてないって多分設定、ね、アイワンミスだと思うよ、あの。あの、うん、画像ブログとか開けたとき、その画像のファイルにして間違ってた、ああいうの出るじゃん。違うデータが入ってます。ああいう、ただのバグだと。設定見る。これだな。ついに大手になりおったか。あ、スポットライト。あっつもおるやん。いるよ。うん、最初真ん中、最初真ん中、光。動いて動いて、うん。追いかけつつね、ターンする準備しといてもいい。ここ曲がるか。相当損したの。帰ってくるか、待っちゃった。お、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。先回り失敗した。先回りしくったら大ミスなんで。お、いいじゃん、初いいとこ。ああ、竹は上コース。でも上追いかけたら多分曲がりそうなんよな。あ、いいぞ、いいぞ。はい、よいしょ、よいしょ。ああ、どうだ。ああ、初99で。どう？ダメ、ダメでしょ。99やで。ああ。ああ。そして、ヒルヤが。ミスタースポットミスタースポットライトが生き残った。うん、ああ惜しかったな。最初の高いとこ登れてたらな。最初ちょっと置いていかれた。ここがロスやったな。ああ1パーやからまんまほんそのロスやろうな。この一瞬1パーだ。動画録画してるからあのバグの文字です。でコマ送りしよう。うん。そうね。壁紙に。レッツサブスクライブって書いてあったらどうする？え？高評価よろしくお願いしますって書いてあったらどうしよう？うん。ああ、ツイッターのフォローも忘れずにね。
あんなどっちでもいい感じよね。とりあえず、進めりゃいいみたいな感じ。基本、左の方が、いや、わからんな。基本、前のめり。そう、どんどん吹っ飛ばしてると前のめり。あ、男とドツボ、ドツボ、ドツボ、ドツボ。ボーン。これ難しい。空いてる時に、うん、行かないとダメ。で、間、つけ、その扇風機と扇風機の間、そこがいい。そうよね。うん。うん。なんだこれ。風船ゾーンだ。あのだ。書いてるザルじゃん、ここ。おいいじゃんいいじゃん、遅いいいよ。あら、ちちちちちち、なんで頭でかいからや。あらあらあら、なんか素だな。あらあらあら、普通のとこが点でダメ。もうそうそうそう、よし行け、よし行け、あ、よし、よしよし、おいし、よしよし、終了。おお、早っ、早かった。いや、最後の待つ、今度こそ慌てず待つぞと思ったのに。あそこのさ、あのシーソーのとこのリス、あそこがに思いっきりしかかったのが、うん、やめたら。よし、次だ。ラストですっか。いでて。うふぅ。最近、あのね、あのミスター味っ子の料理とかを作るっていう動画がある中で、その人があの、スーパー食いしん坊も作るっていうのやってて。できらーとか言ってやるんやけど、絶対どこんなんできませんってやめるっていう。しかもあれスーパークイシンボーあれだよね、冷静に考えると味付け一切描写がないらしいね。どうぞ。なんかね、あの器具をよく使って、あの、そう、焼き方とか、そういう、うん。作り方のギミックがすごいだけで、味に関しては一切何もしてないらしい。そうそうそう。そう、味付けとかじゃなくて、その、タイヤで焼いたりとか、その、でっかい、筒で焼いたりとか、うん、そうそう。ラーメンを洗濯機で回したりとか、そういうのばっかりやってて。ギミックばっかりで。味に関しては、味何もないらしくて。あ、でも、すごいよね。そこら辺もう、わかんねえから。勢、うん、いでやっちまうっていうのはいいよ。楽しいんだもんね。うん、ジャンボリー。こんなうまいラーメン食ったの初めてだぜとか言うんやけど。今グルメ味の保証が一切ない。難しいよな、多分絶対味確かめられるもんな。塩コショウです。うん、今、うん、そういうのをやってるらしくて、たこ焼きもなんでこうできるかよくわかんないとか。たこ焼きを全部並べて海苔でひっつけて一気に回転だと一個もつかないとか。こんなのつきませんとか言いながらやってる。うん、改めてちょっとスーパークイシンボー呼んでみたいわ、本当に。買えんのかな、クイシンボー、スーパークイシンボー。クフンしかない、出てないよね。ね、うん、ないよ。何やっけ、コンビニとかで廉価版出たら買うわ。味っ子とかは出てるよね、多分。どうやろう、味っ子廉価版見たことはない。鉄拳チームか。あ、出てるんだ。どうなんよ、わかんない。何やったっけ、最近コンビニで見るのは、なんとか食堂、深夜食堂やった。おっさんが読む系の、まあ私もおっさんなんでちょっと買いたくなるんですけど、たまに。
大体あの冴えない女性が入ってきてね、悲しい恋愛の話をして終わるっていう。黄昏流星群のおばさんの恋バナ、本当に恋バナ見てしんみりする。うん、意外と好きなんだけど考えさせられる。黄昏流星群だったっけ、あの胡椒ぶっかけるおばさんラーメン、いやあなたの料理よりも胡椒を信頼してるのよとか言いながら胡椒ばっかばっかかける。知らん。やべえやつ。かもしれん。店員がすげえ、お客さんそんなことされたら困りますって。得体の知れないラーメン味を知るよりも、なんか、私は胡椒の方を信じるの。できらできねえ。胡椒でうまいラーメン作るっつってんだよ。頭がなんかお見合いに参加して、結構離れとんな。多いぜ。いやこれで10回稼げるかなと思って。まだまだ落ちんなければチャンスあるかな。落ちなければ、あ、落ちそうなんで、団子がきついんで。団子これね、遠すげえ復帰ポイント遠いんよ。これなんかね、うん、相当行かないといけないから すごいな。今カンクントルネードみたいにプリンって回ってる。ウルティモドラゴンびっくりびっくりした。お、ゴールした、いける、初、おお、ギリギリ、お、いけるいける、あれ34、あ、最後、お、いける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 、フィニッシュ。関空トロネード決まった。フィニッシャーや。まさかの関空トロネードが出ると思う。いいじゃないですか。いや縦横にあんなに回るってそれしか俺は知らないし。チャッパリータアサリエ。うん、ほんと久しぶりに聞いた。チャパリーとアサリは使いツイスターじゃないの。そう、カン君トルネードはウティモじゃない。ちなみに食いしん坊仮面は関空トルネードです。うん、関西空港。うわ、似たような感じやけど同じ、もう一緒、言い方が違う。でも関空トルネードで明日パターン行くぜ。できた。うん。上からでその横の で横の何やったっけ、ブランコに掴まれるまでできたらかなり安定すると思う。先に捕まる。あ、失敗した。うわ、垂直になる。ちょっとこれは予測できなかったな。うん、いけ、クンってなるよ。それを見越して、うん、ちょっと無理。うん、それまでに横のブランコをつかめればかなりいいんじゃないかなと。確かに、確かにそれはそう思う。あ、ダメだった。で今回はうまくいってないので全然。でも81パー溜まってるから意外といいんじゃない。いや、落ちた。俺今回ちょっと失敗してから70パー。よし、レアンパターン、これはいける。うん、だから下手に悩むぐらいならそれが安定やと。あー、残念、失敗した。ハマれば強い。あれ？ブランコ行ければいい。いや、ハマらなくても強い。うん。あ、みんな落ちてる。多分右のドラムよりかは一番兄ちゃんを見よう。今度こそ。
マン君トレーナーを見せてやる。もう負けるときやからな、それ披露するとき。負け格演出や。画面が出た後なんか表示ミスみたいな。ああ、なんか出たな。俺も一瞬出たな。うん。そういうことね。格変。あのパチンコの高須クリニックの演出やべえな、ハッツン。YouTube 見て。スレが立っとんのは知っとるけど、見てはね。そんな。やべえよ、高須クリニックの、あのね、高須クリニックってだって、バシューンってあの声がどんどん入っていく。うん、やべえ、顔。やべえ、やべえ。イエス。サブリミナルやん、それ。わ、ヘリコプター乗った勝ちやねん。え？ヘリコプター乗った。あのね、なんかね、こう、どうやってあの高須さんに移動して、あの整形してもらえばいいんだったら、炎上させればいいんだとか言って、なんかこう、炎上させまくるっていう謎の、炎上させちゃいかんだろ。ボタンプッシュで炎上させる。スマホをみんなで押して、炎上させまくれって言ったら、なんか、うん、高須委員長がなんか、はい、じゃあやりますよってなんか返事が来て行こうみたいな。でたらめな意味わかんねん。あかんやん。今時さ、TVer Now なんとか Now とか書いてるのもひどい、ね。ニコニコでそういう動画作ってるやつ面白い。うん。浜崎あゆみのリーチ演出に勝てる。どんなんだ。めちゃめちゃ長い演出を見せられて。ドラマアニメのドラマがあの交通事故とかやってる。全くね。あれ浜崎あゆみ関係ねえやドラマが始まるんだよ。何のアニメよ。そうなんだ。そうそうそう。なんかね、あゆ関係ねえから。そうそう。カップル若者たちの若者たちのね青春群像のアニメがずっと見せられる。うん。で交通事故にあったぞみたいな。ね、そう悲しい時に歌うが始まるみたいな。で。なあめちゃめちゃ長い演出。そうそう。で、外す。そうそう、四五分ムービー見せられたあげく外れるっていう、ね。この時間何やったんよって。あゆも悪いなあ。あゆも出てこんし、もう何を見たあ、間に合わねえ。無理じゃん。せめてあゆ打たせろよ。いけるいける。ガス、あゆが。クーリに。おお炎上。関空や、関空。関空決めた。なんかお化けみたいな顔のやつがあったで、なんだ可愛いか大根のお化けみたいな、ね、あれ可愛いね。あのジャリンコチエの手、あの猫の顔にすげえ似てるのがいい。小鉄に超似てる。シーザーやったっけ、うん、金玉抜かれる。ああマジ金玉ないからな。すげえ覚えかて。あのね、あいつら猫の人は金玉抜くやん。お前も金玉抜かれたのかみたいな。取られたり。この世界は。あ、出た。あっちの方が人情味あふれるから。最後や。最後やろ。王冠や。でもこれは苦手科目や。もう全然今までの練習関係ないやつや。これ運やもん。結局これやらせるんかいって。ここまでのミスはいいけど、途中からのミスはもうまんまダメなやつ。もうラストスパートすごいっすね。うん。うん。おつかんだつかんだ。よしよしよし。向こうは向こうで行って。おお。いけるいける。ええあれあれ。おこれよくねえじゃん。大失敗やな。いや、まだいい。まだいい。まだいい。だって向こう行ってるやついるもん。もう目の前におる。え高須無理やって。だってもうなんかね、時間やった3マスぐらいもさ、ジャンプ4ピョンしてるやつがいたもん。こんな速さやボッボッと。何見せられたんやもん。クリニック。あゆも出てこん。浜崎あゆみリーチ仲間死ぬし、ぜひ見て、ひろや見てください。あの高須クリニックと浜崎あゆみリーチはそれだけ見て今日は寝てください。そうそう。検索してください。4分のドラマ見せられて、1かからないとこ見せてください。弾返せ。
時間と玉返せ。もうトイレ行っていいもんな、まあ、そうね。ガスクリニック。お待ちだ。どうしたダルビッシュ。うちのカミさんが整形をしたいと言うんだ。それもあの男の施術で。あの男とはドクター高須だよ。彼か。彼に依頼するにはある特殊な手段が必要だ。特殊な手段とは SNS だ。彼の SNS を炎上させなければいけない。そんなことができるか。カミさん喜ばせたいんだろ。やるしかないんだ。わかった、協力してくれ。燃料を投下し発射発射。頼む送信発射助手くれ。頼む大炎上。ドクター高須ありがとう。